皆さん、お元気ですか？グルメル遊ぶの、井上陽水です。本日も、始めて参りましょう。スーパー、オズ対戦 F。今回は、その、第29話、オペレーション、レコンキスタ、マップになりまするぜ。本筋では、ロンドベル隊の、アデレード基地、奪回を契機に、ゲストポセイダル軍に対し、大規模反攻作戦を、行うことになったようです。その指揮を取るトレイズ准将が空からインドのボンベイに降下してくるので、その護衛につくのがロンドベル隊の次の任務になりました。そして無事ボンベイに降下したトレイズ准将と連絡が取れましたが、そこへ敵が現れます。どうやらそれは地上で補給もままならないドレイク軍との遭遇戦だったようです。それはさておき、我らは今回オズなので、オペレーションレコンキスタ作戦には参加しません。これまでサボってきてたティターンズの奴らでゲストポセイダル軍の掃討作戦をやらせるつもりです。うんでですね、すでにこれ2回目のチャレンジでして、1回目はうっかりギャグレイ君のバスランクローテ、トールギスが合えなく沈んでしまいました。デクスなくしてこのマップクリアは叶いませんので、致し方なく2回目チャレンジと相乗りました。でも2回目チャレンジもギリギリの攻防を強いられておりまする。途中難度もいかがしたものかと悩みに悩んで、出たとこ勝負の戦術を繰り出しております。あ、ちょう、なぜそのようなことになったかと申し上げますと、我がオズの一般兵軍たちは援護兵軍と連邦兵軍とで構成されております。ゆえに今回のオペレーションレコンキスタに際し、宇宙から降下してきたアーガマのパイロットが我がオズのいずれかのパイロットかと被ってしまい、この後登場するポセイダル軍の標的となるはずだったアーガマのパイロットが、多分これ多分なんですけど、我がオズのいずれかのパイロットとすり替わってしまい、いつもならネイヤ・ギャブレイラのポセイダル軍の上官パイロットたちがアーガマ撃墜を最優先事項にするところ、それをせず我がオズを標的にしてくるようになってしまっているのです。だからいつもなら右往左往させながら地道に削っていけたものを、今回はそれができず弱小オズをどんどん狙ってくるのです。しかも隙あらばバスランぶっ放してくるしね。正直2度くらい時間ともしがたく5分10分悩み続けました。いやあ、きつかったぜ。中華あのイルイプスは果たして倒すことが可能なんじゃろうか。もし可能性があるのであれば、一か挑戦してみたいものだ。本筋では戦闘の噂を聞きつけ、この後ポセイダル軍が現れます。見せる間に先行のドラムロ部隊は全滅させました。ここで間合い測ってトールギスを突出させたのがいけなかった。この後恐ろしいことになります。やりー一撃必殺。あ、もしかしてもしかして、ですよねー。ギャー、いきなりバスラン食らうじゃんかー。やりました、やってしまいました。公開先になんちゃらです。幸いトールギスは避けたようですが、いきなりエアリーズを2機失いそうな始末です。ね、おかしいでしょ。アーガマ撃墜を目指さない、ぐぬぬ。ナムさん、やばいのよ、これじゃあ、ギャブレイは、最後に倒さないと、
いけないのにだよ。なんとか、一機だけの犠牲で、済みましたな。とはいえ、12機しかいない、我がオズなのに、すでに、これからどうやって、進路妨害やってくんだ？ひとまず、回復回復。もうバスランは、ごめんだ、ということで、何はともあれ、このバッシュを、沈めに行きまするよ。バッシュの野郎で、この威力、やばいぜ。もう、もらいたくない、レディアントクサ、倒してくれー。ナイス、さすがトクサ。あとは、もう1機、幸い、射程外のやつが、いましたので、マスは、削りに、行かせまする。戦略、ようやった。エアリーズくんの仇は、デクスが取る。やってやれ、ライトニングバロン。ナイクリ。ひとまず、最初の危機は、去りました。なので次は、ぐるっと、遠回りしてもらうために、みんなで壁を、作りまするよ。そうじゃそうじゃ、あれを狙え、あれを。まぬけな、ポセイダル軍さんよ。次はこの、電気ギリギリ野郎を、始末せねばね。なんだっての？避けたー、半ば諦めてたけど、やってくれました。なんと、もういっちょ。あ、そう、スパロボ F の、能力比較の、再生リストも、あるから、まだ見てない人は、見てみてね。お、またまた、生き残ったんじゃない？これで。よしよし、生き残った。とはいえ、ポセイダル本体が、そこまでやってきました。どないせい中年、こんなの。実はこの間、時間にして、10分ぐらい、悩んでます、実際は。シールド防御か、やるなバッシュ。ナイス、ゼクス。で、ようやく本体を、足止めすべく、トールギス一機で、特攻することに、決めた次第です。おい発射、次は貴様を、沈めてやるぜー。そんな攻撃が落ちん。2000か、きついな。現状、パッと見た感じ、クリアできそうに、ないでしょ、これ。よし、払われなかった。これで、倒す見込みが、出てきたぜ。ね、やばい、絶対やばい感じ。25、痛い、痛すぎる。きついなぁ、F でのポセイダル軍最終戦、強すぎるぜ、うちが弱すぎるのか。仕方がないので、ノインでとどめです。他じゃ当たらん。なんとか発射、お帰りいただけました。まだまだここからよ、問題は。バスラン撃たせるわけには、いかないので、ひとまず、最前線のエアリーズくんは、交代させます。本体の攻撃を、トールギス一気に、集中させたいしね。とはいえ、後でデータ、上げてますが、全マップのように、トールギスには、ハイブリッドアーマーを、装備させて、おりません。ぐぬー、ドロシーピーインチ。だから、今回のトールギスは、無敵というわけには、いきません。バッシュが、揃いも揃って、ゾロゾロと、次のターンで沈めねば、こちらが危ういですな。よし、まずは、挨拶代わりに、反撃してみます。一撃必殺とは、いかんか。ね、かなり食らうでしょ。もう、持ちこたえられるかな。心配じゃ。バッシュは、落とす。
あとちょっぴり。もうガルバリーは、後回しね。中発しかないドーバーガンが、もったいない。ムシムシ。当てたー。アシュラテンプルがどんなもんか、わかんないので、ここは一旦、守ります。他とあんまし、変わらんのね。ギャブレイのやつは、一番強い。防御して2000とか、やめてくれー。ピーンチ。クリティカルだと、優先バッシュ。必殺、クリティカ返し。先ほどの感じで、わかりましたので、アントン君には、反撃してみます。ナイス、ゼクス。よーし、半分いったぜ。64、怖いけど、反撃だー。よし、よくやった。こっちのヌラリオンも後回し。80か、怖いけどね、やるしかない。じゃあ、強烈じゃん。ビルの影だったか、よくレイ君。スローランサーは大丈夫だから反撃するぜ。でも、クリティカルのね、ね、ネイモアガマ、目指さないの、おかしいっしょ？よし、幸先よし。いやぁ、トールギス、落とされずに済みました。さあ、バッシュを一機ずつ、片付けていかねば。まずは、トレイズ閣下で、切り込みます。もっと本気で勝っていきたまえ。お次は、一番手前のバッシュを、ミサイルで落としたいぜ。よし、よくやった、エアリーズくん。ダメージ、受けちゃいますが、仕方ありません。次は、3連バッシュの、一番奥を、削りに行きます。まだまだ勝負はこれかよ。ザコザコエアリーズくんたちには、射程外から、ガルバリーを、削らせます。こいつも、死にかけドロシーも、射程外から、バッシュを、やらせます。ナイクリドロシー。さあ、レディアントクサよ、あなたがやらねば。みんな、バスランのエジプトカス、頼みましたぞ。よしこれで、3連バッシュは、沈め切った。でも、まだまだいるなぁ。75、避けられました、腹立つノリ。最後に残しておいた、ノインちゃんで、舞台の、全回復を、図ります。現在、オフデスパロボ F を、クリアすることに、挑戦中ですが、一つ前に、挑戦し終えた、第1次、ネオジオン対戦 F も、まだ見てない方は、見てみてね。92、腹立つなぁ、もう。再びここで、トールギスをどうするかで、随分と、悩みましたが、バッシュを削らせつつ、もう1ターン最前線で、踏みとどまってもらうことに、決めました。しかも、一撃必殺でした。やりー。あ、無改造になってるエアリーズを、狙いやがった。ガルバリーは、ザコザコエアリーズ君に、任せるので、ここは防御し、HP の損害を最小限にとどめさせます。いい標的が、のこのこやって、来やがったぜ。ガルバリーは、依然無視。耐えろよ、エアリーズくん。よし、よく耐えた。
ブルーンは、放電あるから、生かしてたら、次のターンで、エアリーズを、狙うだろうから、消えてもらいます。お、いいじゃん、反撃反撃。飛んで火にいるなんちゃらほい。しかも程よく、残せたぞ。入れ食い状態。たまたまとはいえ、絶妙な、位置取りだったんですね。ガルバリー2機を、ビームサーベルで、削れるとは、ラッキーじゃった。しかも、ガルバリー撃墜で、空いたスペースに、アシュラテンプルまで、滑り込んできたぜ。これで少しだけ、マップクリアが、見えてきたかな？よし、払われなかった。これはでかい。またまたスローランサーとは、ラッキーです。なので、喜んで、反撃ジャバー。いやー、とは言ったものの、まだまだ、予断は許さぬ、状況のようですね。ここでも少し悩みましたが、近づいてきた本体からトールギス以外は遠ざかりつつ攻撃を仕掛けさせます。トールギスを狙ってほしいからね。当たれよ。78、よく当てた。これでバッシュは全滅したんじゃね？ですね、しましたね。あとは、アシュラテンプル4機のバスランが残ってるので、1機ずつ優先的に減らしていきたいです。というわけで、アントンさようなら。さ、次回マップでは、敵方の追加配備、行いましたよ。やつです。やつが来ます。次回は、お、一気にやれた。全マップでは、無改造で戦った、やつに、乗って、再登場します。もち、改造段階は、一上げての、登場です。それと、もう一機、追加してますので、お楽しみに。トールギスは、前回のような、強力装備には、しておりませんので、一方的な展開には、ならないと、思います。そしてそして、F 前では、最後の登場となる、あのユニットも、出撃させましたぜ。なので、次回マップも、こう、ご期待です。あ、姉が動いたから、前が空いたのね。しくじったぜ。ナムさん、完結編の、ラディアンローズマップでは、GP3 と、ダブルデータが、一気に、ロンドベル隊に、配備されますが、小生としては、せっかくのガンダムなんだから、一機ずつ、別々に加入して、欲しかったなと、が、ガルバリーの分際で、思うところがあります。新型機のありがたみが、薄まっちゃうのよね。パイロットもしかりで、プルトプル2の一機加入は、やっぱ強力すぎると思うから、アクシズ軍の時は、参戦時期を少しずらしました。エメゴンクリ叱られたら、どうしようもないな。2機、撃墜されました。もたもたしてたら、どんどん、落とされちゃいそうだよ。だから、オズユニットの加入時期も、なるだけ、ずらしていこうかなと、考えておりまする。残りのガルバリーを、呼び込むために、トールギスには、少しだけ戻ってきて、もらいつつ、オージェと切り合わせ、させまする。よし。
払われなかった。ほっとするぜ。やっぱりギャブレイは後回しにするから、先に王者を片付けようと思いまする。あとは翼霊とギャブレイだけかな。いや違う、ヘッケラーも残ってた。小生は完結編を後編だと捉え、いわゆる無印と言われている F をそれに対し前編だと位置づけているので、勝手に F 前と呼んでおりますが、あしからずです。もうバスランはごめんだぜ。あ、そう、もう F 前ではこれ以上の上積みはできません。すでに前期5段階改造を済ませております。よし、デカした特さ。フロッターは多分しょぼいと思うけど、ここは防御でやり過ごします。ギャブレイは一撃で沈めようと思ってるので、ここは防御です。さあ、なんとかここまでこぎつけたので、どうにかマップクリアまで持っていきたいですよ。なのでトールギスはひらめきとかして HP 回復と弾丸補充を兼ねて、ようやく帰還させます。ごっさんゴール。我がアスゲンチャンネルではスパロボエククイズナル再生リストもあるので、まだご覧になったことがない方はクイズに挑戦してみてね。そろそろ払われるかもとよぎったので、ここはビームライフルで反撃します。果たしていかほどのものか。まあまあ、これならなんとかなりそう。ちゅうわけでトールギスで沈めてあげよう、翼霊くん。シールド、嫌なやつ。やるけ。しまった。落ちよってんだよ。当たるもんだよ。66、今度は避けた。ぐぬぬ、無改造になってるから仕方ないね。いやー、こちらもだいぶ減らされましたな。さあ、ギャブレイくん、そろそろ終わりにしましょうや。よし、これで残るは一機。一機なんだ。なんだこれからよ。
できないわ。どうにかこうにかマップクリアできそうです。そんな攻撃では当たってやるわけにはいかんな。それでは次回コロニーの反落マップで再びお目にかかりましょう。バイ。